今日から始まる首相降臨で声優画棒の五凸が実装されました。まずは、五凸素材を見てみましょう。いや、結構重くね、これ。一番左の素材は今回から実装されたもので、ゼピュロスと首相随身からドロップするらしいです。これに関しては、ドロップ率がわからないので何とも言えませんが、結構周回しないといけない気がします。特に問題なのは、インプと交流のマグナーニマですね。インプは首相降臨ごとに集められる枚数に上限があり、交流のマグナーニマのために連戦をする必要もあります。交流黒キリン HL 連戦の注意点やおすすめ編成は一つ前の動画で紹介しているので、気になる人はぜひ見てみてください。さて、声優画棒は王、ジェ、ハの3種類あり、3本とも五凸するとスキンがもらえます。余談ですが、師匠武器は昔はエレメント化できてしまったので、間違えて砕いてしまった人結構いるらしいですね。運営に問い合わせれば戻ってくるのでぜひやっておきましょう。年1回の巻き戻し対応には含まれず、何本でも可能です。話を元に戻しますと、五凸素材が非常に重いので全部凸るのは難しいでしょう。そこで、優先度をつけてみることにしました。まずは、それぞれの性能を見ていきましょう。3本とも第1スキルの通常後陣が 20% から 22% に上昇するのは共通です。では、第2スキルを見ていきます。王は技巧中を持っており、クリ率が 6.5% から 7.5% に上昇します。じゃはダメージ上限が 7% から 10% になります。歯は、メイン装備時主人公のみ、自分の HP が 50% 以下の時、風属性追撃 20% が付与されますが、五凸されても性能は変わりません。優先度としては、ジェ、オウ、ハの順番ですね。不統合を使って表すと、このようになります。ジェがとうとう天秤と同じダメージ上限 10% になってしまいましたね。天秤ハイランダーにジェを入れることで上限の 20% にすることができますし、普通の編成にジェを入れることで天秤と同じ上限を確保することができるようになりました。おそらく4属性順番にジェの五凸が実装され、闇にはすでにキリン弓があるので、ダメ上限 10% の武器がないのは光だけになってしまいます。しかも、光の多面サリは上限 7% しか上がらない上に課金武器なのに、他の属性は 10% の無課金武器なんですよね。光にも何かしら救済欲しいです。今月には風子戦場があるので、最低限じゃだけでも五凸しておきましょう。使うかどうかはわかりませんが。王は技巧中を持っていますが、当然マグナでは使わないし、ゼピュロスでも使う機会は少なそうです。イービアなしだとお高た無限2本でクリ率 96% なので、クリ確定にするために入れるぐらいですかね。ゼピュロスやっている人は一応凸っておいた方が良いかもしれません。歯は一体どこで使うんですかね。あまりにも弱すぎます。スキン欲しい人は作っても良いでしょう。チャンネル登録と高評価よろしく。それでは。